こんにちは。はじめまして。私は島海と申します。先と呼んでいただきたいんです。今年は21歳です。独身です。家族は6人います。父と母と姉が2人と妹が1人と私です。私は3番目です。出身は世界です。今友達とヤンゴに住んでいます。入学は GMBTI 入場レベルとどこで一生国語を交換しました。今年の7月に GMBTI 入選を受けるつもりです。趣味は写真を撮ることとダンスをすることです。長所は気が長くて誰でも仲良くできることです。短所は考えすぎることです。私は考えすぎるとき、仕事をするときは間違いがないようによく考えて丁寧にできるようにします。特技は自転車を乗ることです。この摩擦を交換したら、この仕事で長い時間働いて、みんなと一緒に協力して、仕事に早くなれるように一生懸命頑張ります。以上でございます。どうぞよろしくお願いいたします。